けじりの館。はい、こんばんは。皆さん、あのいつも一人で映るんですけど、今日はもうゲストそのまま座っております。そうなんですね。最初一人だ。そう、もうなんかね、一応今年年内あと3回、今日混ぜて3回あるので、3回とも出てもらうつもりで、はい、そうでしょう。そうでしょ。じゃあ俺も本当聞きたいんですけど、ヘイジさんって、うん、めちゃめちゃ顔広いのに広くないめちゃめちゃ知り合い多いのに、こんな俺ばっかり呼ぶことある？だってすごいゲストで、もう高潔さん、ケツさん呼んでくださいっていう人いっぱいいるのよ。あっても1か2でしょ、そんなの。絶対いるじゃん。1か2じゃない、3はある。もういいわ。いやもう本当に、なんですごい呼んでくれてありがとうございます。もう本当にこれきれいにしてくださいよ。一応来月も。そうでしょ。遠いのよ、駅から遠いのよ、ここは。とりあえずあの恒例の乾杯をしますので、はい、もう先にね、あの始まる前から飲んでおります。乾杯。乾杯。ありがとうございます。高潔です。ありがとうございます。高潔くん、そう、さっきね、高潔くんのね、もうなんだっけ、メッセージじゃなくてコメントもらったのよ。はい、どれだっけ。そんな忘れることある？3枚の中の1枚を。違う、あのアルコールについて書いてあったの。アルコールについて。どういうことだろう。あれ、全然忘れとるな。それ大事にどうすればいいの。ね、金ケツラブさん、はい、金ケツラブさん、わかるね。いじりさん、こんばんは。過去最多ゲスト出演のケツさん、こんばんは。はい、今夜のシャチホコアズーリ FM、 いじりの方、生放送もめちゃめちゃ楽しみにしてよ、楽しみです。今夜はお二人は何を飲まれてるんでしょうって言ってた。これがね、ケツはね、お酒に強いらしいもんで、すぐ分かるって言ってた。でもこれ、こういう感じになってるように、その見せられないから。 でも名前ぐらいは分かるでしょ。いつも あの名前を言っていいんだ。いいんじゃない。いいよね。いつものいつものいつものヒジさん、サントリーの各を買ってきてくれるんですけど、今日はちょ違うやつ、ちょっと高いやつ買ってきたよって言われて、うん、あ、俺酒ウイスキーだいぶ上がりますよって言ってこれ見せてもらったけど、全然見たことないやつ。全然見て、ほんでもう味で俺だいぶ上がりますからって言って全然上がんない。こんなもんやね。うまいですけど全然上がんなかったです。いいでもなんかあの格よりもっと高い。そう格の倍するよ。格の倍の値段。格の倍するよ。急に日本人じゃない感出してきたけど。そうで、ちえじちゃんからね、かっこいいお写真ありがとうございますって来たんだけど、意味がわかんない。本当それ意味わかんないですね。うん。こなんだろう。ちえちゃん、何かっこいいお写真ありがとうございますっていうのは、ちょっと送って。はい。なるほど、生放送ってそうか、こうやって送ってって言って、こうやり取りできるんですね。うん、そうで、こう通り過ぎる人も、すごい見るんですね。今人通りますね、ここ、意外にも。しえちゃんがね、はい、今年残り3回もケツさんでお願いしますって。やめてくれっつうの。ほら来てー。いや、1なのよ。来月は決定ですね、ありがとうございます。わーい、だって。違う、本当にやめて。じゃあ俺、なんだっけ、俺何回か行ったことあると思うんだけど、うん、そんな暇じゃねえよ。いや、ええじゃねえ。これ何？なんて呼べばいいの？扇風機。あ、扇風機さんっていうのね。扇風機だと思ったね。扇風機さんね。扇風機さん。高潔さん、ひじりの方、年内レギュラー就任おめでとうございます。ってほら、もう3人いるよ、3人。やったね。それで今日は高めの酒買ってきてくれたんだ。うんじゃねえよ。物で買収しないとさ、いや本当やめて。俺もちょっともう一枚だけ。いや僕ゆっくり読めばいいかなって。いじりはじめさん、最多出場ゲストの。さっきから全然読めんが。ほんで最多出演ゲストの高潔まさきさん、こんばんは。私ロレス回らないわ。もうすごいお疲れなのよ。何杯飲んできたのここまで。まだ飲んでないのよ。あ、そうだね、疲れとる。そうだね、本当に疲れてるの今日で、高潔さん、喉の調子いかがですかって。ああ、大丈夫です。大丈夫だった。はい。うん、で、ひじりさん、高潔さんが咳を出したら、咳止めのツボを押してあげてくださいねって。そうなんです。俺もう本当に、
7月ぐらいから咳止まんなくてずっと本当に何回も医者行って、うん、薬も変えてもらってやってるけど全然止まんなくて、それが私なんだよ、恥骨の上をグッと押すの違う、もうプレーだがそれ違うプレーだがそれ押してあげる後でそうそう、それで咳止まんの。うん、そう、ね、その恥骨の上を押す咳止め、あんま聞いたことないんだけど、咳止め、あ、ちょっと落ちちゃった、失礼しました。なんだっけ、ほら高血さん腕にバッテン書いてますかって。書いてない、もう止まったから、うん、あのなんか咳止まるツボみたいなのあって。あ、そんなのあるんだ、うん、それもさすがに恥骨の上を教えて言えないから、うん、腕バージョンのやつを、もう機械いじり出したらもう人の話は聞いとれへんが音がね、音がね、いくなと思ってさ私落として壊したかなと思ったの今よかった、大丈夫そうそう、で高血圧最多出演記録がどんどん伸びますようにって。いや本当にでもさ、なんで他に呼ばないですか、めんどくさいですか呼ぶのめんどくさい、ね、いやでもいやそれは分かる、月一でもゲスト呼ぶのめんどくさいですよ ね、そうなってきますよね、うん、っていうか楽なのよケツが、じゃ俺がここに来るのが楽じゃないのよそうだっけそうだっけで終わらせんといて、さっきのお写真の話ね、はいはい、お二人のお写真が X でアップされてますって。あ、へえ、さっき撮ったやつや、なるほど、それがあのかっこいいってやつ、どっちだろう、俺の指が1こうやってやってるか2こうやってやってるかで1枚目か2枚目かが分かるから、2枚取らせてくださいって言われたらどっちかだから、グラス持ってね、そうそうそうそんなことやったらそういう声は出ない、せっこくねえし別に見せられてないし、これ選びますかって言われてないが、だっていいわそんなの、どうでも、何ということで、ね、ゲストに扱いがえぐいんだけど、ね、あららら、ごめんなさい、ちょっとね、ゲストさん用にね、今日お土産いっぱい持ってきたんだよ、一生懸命喋った俺の話を、ええわそんなことどうでもって言ったよ、見て見て、何柿、大垣で、大垣はね、柿が有名なんですけど、だから大垣っていうのあれ、違うんだね、それは違うんだよね柿はね、本当にね、ちっちゃっ、ほんで柿、そうそう、すごくね、見て可愛いでしょ、これほら、9個入りなんだけど、ラッキョだが、ラッキョ、ほらこれ、しかも、でもちゃんと丸いんだ、ちゃんと柿、ほら、何これ、お供えするやつだろ、これお供えサイズだはい、はいってどういうこと、これもこれ、このほんで硬いし、硬くないって、これがね、手で剥く、ベビーパーシモン、ベビーパーシモンっていうね、あの品種で、去年ね、去年か一昨年発売されたの、なんか品種改良されて、大垣で、うん、で、ここのヘタだけ取って、あのこのまま食うの、そうそう、皮ごと食べるの、ほんで、ヘタが買って取れるじゃん強っ、じゃあ強いんだってこれね、ヘタごとで、ヘタだけ取って丸ごとかじりって食べる、だって普通の柿の皮の感じだよこれ、丸ごと、ひょっとして初めて食うの、うん、出しちゃっとるよ、ええのそれで、ね、なんか知り合いに勧められて宣伝してって言われたパターンじゃねえの、大垣のやつって、もう喋れへんが、ほんで昨日ね、一箱食べたのよ、一箱食ったの、うん、これ、あー、そういうことか、9個ね、どう、うん、ちゃんと柿でしょ、うん、だから、大きい柿を、うん、普通にかじったら味でしょ結構甘いのよ、普通の柿の普通にかじったやつがちっちゃくなっただけの味、うん、他になんかないの、ちょっとこれはでもみんな同じこと、あ、でもまあさすがに、うん、皮は薄いわね、これでしょ、皮ごと食べれるんだじゃんって、うん、普通皮ごと食べれないじゃん、柿なんて、これだから結局大きくしようと思ったけど、もうこれぐらいしか違うの、違うの、なんか何言っとるのちゃんと品種改良されて、あといくらかしとる、これ高いのこれ、いくらでしょ、さっぱり剣どうですか、9個入りね、9個か、9個入り、9個、うん、9個、500円、はいはいじゃないわ9個入り500円と言っております、岐阜県人をバカにしておりますが、嘘だ、なんで、あ、柿ってそもそも普通のサイズであれ1個いくらぐらいするんですか、
デパートで買うとね、300円とか。デパートで買わんといて、もっと安いところ買って。普通のスーパーだと、100円、150円くらい。イオンで買って。150円くらい。150円。で9個入り1800円。うそだ!1個200円。そういう感じする。そういう感じするわ。200円の感じするわ、うん、200円っぽいわ。あのね、ベビーパーシモンってやつね。もしよろしかったら皆さんちょっとどっかで見つけたら食べてみてください。高いけど。でもそうか、この柿の皮って、うん、なんかすごい栄養あった。栄養だよね。あるのか、なるほど、だからだよね、うん、そうそう。そうじゃなかったら意味ないもんね。意味ないないない。俺こんなちっこいの200円も出して食べるかと思うじゃんね、うんうん、そう。私もね、試しに買ったのよ。んで、ひじれさんが食うってことは、あれだね、明日ギンギンにビンビンってことだね。なことはない、なことはない。それはない。ちょっと待って。何ちょっと引いた感じだと思って。俺だけ一瞬といて。待って、扇風機さんがね、うん、ケツさんもチューニングしてるときは人の話聞いていませんよねって。さっきの私の、いやいや私、なんかいじってるときに人の話聞かんって言ったやつ。そんなこと言ったら俺別に基本的に人の話は聞かないですよ。聞かないけど、ひじれさんはゲストで呼んで今年全部出ろって言うならもうちょっと聞いてと思ってるだけの話で。飲んどけ飲んどけ。人の話、すごい入れてくれるが、もうダメになるが、もうダメになるが。そう。で、もう一つがなんだっけ、なんかすごく知らん間にいっぱい来るわ。ちょいちょいもらっとるんだって、さっきから。本当だね。ピンク姉さん。ピンク姉さん。ピンク姉さんね。はい。そうそうそう。ピンクパパだけど。はじめさん、ケッツさん、こんばんは。こんばんは。もうケッツさんは準レギュラーですね。いや、面白すぎる。もうちょっと、私も咳が止まらなくなっちゃうけど、ケッツさん、咳が止まらないんですか？柿のヘタを先日飲むと良いというので、3年ほど前に購入して試してみましたが、数日飲んだら止まりましたって。さっき言ったよ、まあ、これじゃ持って帰れば。これ持って帰ったら、家帰ってもゴミだと思って、もう一回捨てるよ、俺だって。それ以降、咳が長く続いたことはないですよ。意外と良いかもだって。知らなかった。うん、柿、いいことだらけだね。柿は結構で、体にいいんだって。そうなの、うん、そうそうそう。お腹冷える的なことに聞かされたことあるよ。それは夏のスイカとかそういうやつでしょ。あ、そうなんだ。うん、さっきのちえちゃんの写真のやつね、指微妙ですが2枚目ですかね。あ、1枚目も見せてほしいです。ほとんど変わんな、うん、あ、出てきた。本当だ、これが1枚目。あ、本当これ1枚目だ。で、2枚目が。いやいや、ちょっと待って、ひじれさんが3やっとるね。3じゃなくて、I love you の10話だわ、これは。これね、手話で I love you なんですよ。それ知っとる、ひじれさんのライブ見てる人はみんな知っとるわ。そう、なんかね、何を喋るとか忘れてたけどさ、今日はね、お菓子三昧で、お菓子三昧じゃないね、いろいろ持ってきたの。一個もお菓子出されてないけど、まだ言っとくけど。一個も。お菓子だ。あ、これ、途中で食べようと思って。お菓子だね。それお菓子だね、ほんで。変なとこに入ってんの、咳が止まんない。なるほど。これあげたらさ、本番中に食べようと思ったら、もう本番前に全部食ってみる。いや、全部じゃない。まだあるって、半分あるって。これもらって食おうと思ったらなんか後ろからパンと、ね、ノックされたら怒られ、何ちょっと俺も変な感じだった。それもお菓子じゃなくない？はい。これね、六花亭って聞いたことあると有名なお菓子屋さんじゃないの？北海道のさ、よく六花亭のなんだっけ、レーズンなんとか。怒っとんのかよ。レーズンじゃねえよ。咳が止まるとちゃう。柿。遅刻。遅刻。あ、そうだ。それこそ遅刻。そう。俺はお三桁だね。北海道のお土産でよくあるやつ。何これ、ほら、すごいでしょ。あのね、ホワイトチョコレートを、ホワイトチョコレート、まあいや、まあ中身はさ、いちごのフリーズなんかしたやつ、乾燥させたやつ。あ、へえ、うん。それを、あの、ありがとうございます。ホワイトチョコレートで。うん。めっちゃ美味しいでしょ。なるほど、俺、うん、あんまり好きじゃない味だ。もうあげへん。失礼やね、あんた。これ700円ましたよ。ちゃんと正直に言うと、うん、ホワイトチョコはあんま好きじゃないですか。あ、そうなんだ。へえ。じゃあいいわ、私食べる。
千恵ちゃんがね、柿の感想ケツさんっぽいわって。何喋ったって私。美味しいだろ。そんなこと言ってへんわ。言ったよ。200円って言うまでもなんか普通の柿と変わらんって言ったから。じゃあでも、あの皮の薄さがちゃんとしてるなと思って。あ、扇風機さんがね、一時さん、高潔さんは明日甘辛の収録がありますのであまり飲ませないようでーって。あ、そうなんですか。飲ませないじゃない。もっと忘れとった今。忘れてたって。あまりね、なんかお酒が入ろうが入らないか変わんないからさ、この人。変わりますって。何が変わる。全然違いますよ、本当に。いつもね、大体飲んでも飲まなくてもろれつ回らないから、ね。お互いな。お互いな。次から次行くのが今日嬉しいわ、ね、スタッフさん1枚目も見せてくださりありがとう。あ、スタッフさんのね、さっき写真をね1枚目も見てくださりてありがとうございました。柿が赤くなると医者が青くなるって言いますよねって。なんて柿が赤くなると医者が青くなります。あ、やっぱそうなんだ。健康にいいんだ。そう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 、医者いらずみたいなものでね。なるほど、へえ。すごくいいんだよ。だから柿は私結構硬いのがね、硬いより柔らかいフジフジが好きなのよ。それはもう年寄りならじゃん。違う、もっともっと触ってグジューとなってさ、スプーンですくうって食べる柿は。うん、あーでもまあそれはそれで美味しそうだな。うん、硬いのはシャリシャリで食べても美味しいんだけども、熟しすぎてグジュグジュ、きっと普通の人だったらほかるんじゃないかって言うて。でも柿の感じありますね。一応が柿よ、そうですね、冬柿の柿なんだよ。あ、ね、そうそう、冬柿は隣の元すぐの方のね、名物で。元すぐ、そうだ。で、デパートでさ、どうだろう、いいやつは、500円ぐらいさ。さっきからすげえデパート行ってます、神田してくれるけど。東京のデパートで1000円で売っとんだよ。大垣にまずデパートなんか、高級デパートなんかあれへんでしょ。デパートがないもん。でしょ、だって行っとれへんはずだ。失礼だね。そう。扇風機さん、いじりさん、ケッツさんに恥骨をしてほしいからわざとせっこんでるって。あ、俺が押す側ってことね。なるほどね。そう、大丈夫で、後で押さえとく。あ、リエさんからね、柿の葉茶は咳止め以外にも血圧を下げるそうですよ。あ、いいか、ほんなら何もんかもいいじゃんね。血圧高いですよ。ほんと？うん、測ったことない。あ、あるある。測ったことねえの。ある、1回だけあって。1回しかねえの。もうそれ以降はもうやめた。高すぎてやめた。200ぐらいやった。なるほど。絶対だめだ。緊急入院したかんね、ほんまに。えっかね、これは壊れてると思ったのよ、この機械が。あんたね、壊れとんの。あんたのことやね、言っとくけど。何回測ったの。200いくもんでさ、おかしいなと思ってさ、まあ、壊れてるわ。自分だって壊れたんな。それから二度と測ってない。ほんで、なんか別に平気なの。全然平気。この感じでしょ。 これ平気じゃないよね。そうか、疲れた。今日は疲れたよ。そうそう、でも違う、それがもう 4,5 年前の話。へえ。 その時はね、すごいしんどかった。しんどくもなかったんだよ。なんで上がったんだろうなと思いながら。あ、自覚症状なくなくて、どうやって。へえ、そうなんだ。うん、最近はさ、やっぱ足腰がすごい弱くなってもんで、ちょっと階段上がるとさ、息切れする。マジで一緒です。マジで一緒です。もうマジ、この間本当に、この間ライブやったんですけど、俺らのライブなんかもう別に動かないじゃないですか。動かないライブでファーってやって、終わって一回座ったらもう立ち上がれなくなっちゃって。本当にあの地下鉄の階段上がって一番上行った時にもう信じるぐらい動機止めまいするみたいな、あれがライブ終わってすぐに出ちゃって、それあるんでしょ。それもなるんでしょ。なるなるなる、ね、でもははははじゃないよ、そんなな。しあの、こうやって測るとポッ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 って速くなってるの、いつもより。おいじゃない、その苦しいみたいな感じじゃない。ないない。何なんで。膝は痛いよ。膝は知らんわ。階段上がるとき膝が痛いなと思いながらさ、最近何サメの軟骨みたいなやつ、あれ飲んどんだけどさ、あれ効きもあります。全然効きないないんだ。あもうさ、長く飲まなくちゃいけないと思って、もうだいぶ3ヶ月前ぐらいから飲んでんだけど。長く飲まなきゃいけないって、あれ飲むのってだいぶ年寄りだからって。ほんなら治るまで死んでもらうからって、長く飲むんだったら。違う違う、ある程度改善されるかなと思って。どれくらい飲んでます。もう3ヶ月前から飲んでるんだよ。お、はいはいはい、だけど未だにあんまり変わってないのよ。絶対ダメだよ、ほんとダメだよね。まあ安かったからね、5,000円ぐらいだったから。いや、ちゃんとしたやつか。偽物ですよ、偽物。
大掛けで売っとる偽物のやつだ。どこで買ったの？松本九州で買ったんだよ私。マスキオか。うん、そうそうそう。偽物とか本物とか言いづらいな。ね、ゆるりん、ゆるりんさん。はい。ゆるりんさん分かる？はい。ひじりさん、ケツさん、こんばんは。俺、全員分からなかったの。俺、全員分からんで、ね。私が分からんかったら、きっとあんたのお友達かなと思ってやん。ね、私、分かっとっても知らんっていう時もあるから。ひじりさん、ケツさん、たくさん呼んでくださりありがとう。あれさ、扇風機さんのことこれ。違うね。違うよ。違うよね。たくさん呼んで、あ、ケツをたくさん呼んでくれてね。なんかコメントをたくさん呼んでかと思ったら間違えた。ケツさんをたくさん呼んでくださり。そういうこと言うね、俺。ありがとうございます。皮ごと食べれる柿なんですか？そうです。あのね、名前がね、ベビーパーシーモン。これは覚えない。これは覚えない。ベビーパーシーモン。なんかね、本当にね、何センチこれ？ 3 センチもないよね。3センチぐらいだよね。みんなちっちゃいの。うん。で、探してみたいので、もう一度商品名を教えてください。ベビーパーシーモン。そんな。ベビーパーシーモンじゃない。ベビーパーシーモン。全国的に売ってんの？全国的に売ってます？部分的。全国で聞くではまだ売ってないかもしれない。まあまあ遠くの人。でもね、去年確かね、あのニュースで見たことあるの。あ、へえ。うん。大々的に売り出そうとしてね、うん、で、その時はね、そんなに高くなかったのよ、確か、まだもう今年になったら、急に高くなってるから、もう売れてるってことなんだよね。何でも値上がる時代ですよ、うん、お菓子も楽しみ、さっきね、お菓子、ケツがなんかホワイトチョコレートダメだって言ったから、ダメでしたすごいグルが、はい、ちえちゃん、ちえりちゃんです。この前のライブアミノさんね、アミノさんとかけなケツ両方やったからケツさんは、ハードでしたよねって。超かっこよかったです こういうふうに書いてあるんで、ああこういう、うん、そういうのここで言わなくていい。ここで言わなくていい。こんなもん超かっこよかったです。こんなまたビリって破られる。こういうやつ破ってない。ちゃんとうちに書いてある。うちに書いてすぐゴミ捨てる。一緒。どこで捨てるかの違いだけなんです。そうそうそう、アミノサというか、なんかなんだっけ、トメのあれ、うん、子供生まれた童貞子供のおいおいとやつでしょ。そうなんですよ。そうそう、写真見たけどさ、あれは奥さんにだよね。そんなわかります？だってブサイクじゃないもん。確かに確かに。そうそうそう、あのトメ、ね、トメちゃんってね、あのケッツ あのバックバンドでいつもドラムとかパーカッションやってるね、はいはい、あのブサイクな子なんだけど、はい、ブサイクな子なんですよマジで、ね、はい、でその時にブサイクなカネね、カネカネなんだね。ケッツがやっぱかっこいい、一番かっこいいよ。ほんでまあ結果俺がのこのこと来月も再来月も来るパターンっすね。そうそうそう、ほんでできたらよ、私できたらなんでお正月やりたいのよ。ほんで来年とかはちゃんと呼ぶってこと？来年は来年1月1日もあんたを呼んでやっぱしょ1月1日やるの？年の初めはやっぱケッツって感じ。1月1日もやるの？いやここにまず1日じゃない、1日じゃない、断ればいいが。何が？ここに1日にやらへんって。そうそう、第4火曜日のこっちは、ほんで火曜日にやるから、うん、俺は本当に次の日が午前中からラジオの収録があるから、もうダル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 なんですけど、まあどうぞ。これ美味しいですからね、うん、これ美味しいよ。そうそう、こっちの方が美味しいんだけどね。私こっちの方が好きだわ。いやいや、俺大垣受けするから、俺こっちも大丈夫、美味しいですよ。北海道行ったことないからさ。北海道行ったことないの？北海道行ったことないの？ああ、へえ、うん、海外ばっかだから。他は行ってます？日本全部。何？島国離れたこともない。だからに、あの四国行ってないってこと？あ、四国は行ってるね。何？違う、九州行ってないってこと？車で行ける範囲だよ。ああ、じゃあ四国だって車で行けるでしょ。はい、九州も車で行けるでしょ。はいはい、ほんなら飛行機乗らないといけないと。北海道の方、新幹線で行けるか。嘘でしょ。やった。知らん。いや、それはちょっと俺も知らんな。北海道新幹線で行ける。行ける、ね、行ける、うん、へえ、どっから免疫から出とる。東京で乗り換えたけど、新幹線で北海道行けるの、うん、そう。ああ、そうなんだ。へえ。最近はね、うん、でも沖縄も行ったことないのよ、だから。ああ、はいはいはい、うん、なるほどなるほど。まあ、そっか、それはそうか。うん。ある？両方とも。
ありますね。仕事？うん。僕はもう遊びでしか行かないですよ。お忍び？お忍びってどういうこと？これこれと。遊び遊びだよ。遊び遊び。まあまあまあそれは。これと言ったりこれと言ったりですよそれ。何回行った？一回す。北海道いや二回行ったか。うん、沖縄も2回行ったな。なんか沖縄なんかあの中日ドラゴンズのキャンプに行きましたよ。興味ないからでしょうね。興味ないのにね。中日の選手とかで一緒に飲んだことあるの？飲んだことあるの？飲んだことがある？一緒にね。なんで？なんでなのに興味ないの？お誘い。じゃあ知らなかったね。この人誰って。あへえ、なるほどなるほどなるほど。そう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 。そういうのいいなあ、うん、それね、もう町の有名人はそういうことあるよね。俺はそういうことないわ、さすがに。そんなこと呼ばれへん。その間、相手、間の人にしか呼ばれへんわ、俺。間が分からんけどね。じゃあ間殺しちゃう。ごめんね、もう一回、さっきも、あのよ、ブサイクって言ったからね、トメちゃんな。トメちゃんも、チエリちゃんから、私も奥様にかと思いましたって。あ、へえ、そうなんだ。そうそう。おこ、あの、お小言で金信さんは可愛いんですって可愛いんです。そうそう、金信くんってあれやね、ブサカワやねまた怒られること言っちゃったあ、さっきより美味しいなこれでしょ。結構もう今400やんたこれマジで取られるんですよ後で400円倍取る倍、今800円ってことだよね。でもちょっと昨日までさ、こんなに熟してない方に一つだけぐちゅぐちゅになってる、私大好きな。そう、昨日本当に一箱、あ、意外と美味しいじゃんと思ってね、パクパク食べてたの。お菓子。ああ、確かに。でもこれ、うん、あ、家にあったら食うかも。でしょ、なんかこうパクッと食べれるのよ。で、そんなになんだ、めちゃくちゃ硬くもないし、ね、皮ごと食べるっていうのが一番いい。それがいいね、やっぱ。うん、そうやっぱこれ皮むいとったらめんどくさいもんね。めんどくさい、めんどくさい。あ、確かに。あ、ほんと家にあったら食うわそうそうそう、あ、値段の問題だよね。大垣万歳だね。大垣じゃないって。え、何違うの？だから、まあ、岐阜県だけども、大垣、私が買ったのは大垣で買ったんだけど。どこを用意書すればこれがもらえるの？どこだろう、わかんない。知り合いが作ってたわけじゃないの、一応岐阜県産って書いてあるだけだ俺が見ても分かるぐらいの知識しかないよじゃあこれがこういうのがあるよっていうのは知ってたよ、ちゃんと。去年から出てたし、ニュースでもやってたから。ていうか、そんなのちっちゃい柿は出たてなんですね、去年。そうそう、まだね、あの品種改良されたばっかで、ニュースで見たもん、私確か。ああ、そうか、言っとったね。そう、うん、なかなかいいですっていうことで、そろそろね。 OK、 じゃあ何、今からヒジュさんの今年の生の話じゃないの？違うね。いや、今日ね、あのさオープニングにね、流れた動画ありますよね。あれを作ってくれたキーボードスタジオのね、ティーちゃんの、はい、そこのスタジオの宣伝が入りますので、30秒だけ、ちょっと、ティーちゃんの宣伝いる？それ。一応入れとかないとさ、うん。確かに。じゃあ、よろしくお願いします。よし、今から、ちょっと、生の話を。喋ってる間ってさ、あのじゃあ流れてる間ね、マイク入ったのに裏で何を喋ってるか言うと、とへぇー、もうちょっとキースタジオの CM、こんな女の子のボーカル名入っとるんですよ。あー、やばいな。あ、30秒もないか、15秒くらい。キースタジオ、うん、俺早いでしょ。15秒かな。あ、分かんない、うん、そんな感じで、あのいつもお世話になって、2人ともお世話になってるんですね。はい、ティーちゃんで、ティーちゃん人なんで今日新しいの流せってさ、夕方に来たのよ。あ、へえ。その割にはこの番組全然見たことないらしいでさ。そうなの？見たことないのへえ。見る気もないのかな、まあね、そうでしょうね。あの人人に興味なさそうですもんね。全然ない、ない。もう人付き合い悪いくせにすごいね、営業は上手。そうなの？本当に。じゃないとさ、いろんなところからやらないやん。確かに。どっかからさ、こう声がかかることだよ。英語しないと。いや、マジで。ティーちゃん、ほんとアイドル曲作りまくりだもんね。でしょ？信じられないでしょ。で、売れてなさそうなところにね、声かけて。
レーなこと言って、ね、いやでもあれそうか、あれ自分で営業したのがすごいね、名古屋市長のさ今曲出しの CG 出したりとか、私に言ってくれれば作ったのにとか言っとるのでさあーへえそうか自分でそうかへえちーちゃん偉いな、そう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 、さっきのねジェリちゃんにね金ケッツの金のぶのかねあのブサかわって言ったらさブサつけないでって怒られましたまたあさっきのさ扇風機さんから新幹線で北海道は函館まで行けますよって、あへえ、へえ、うん、らしい。私もねなんか北海道まではなんか電車で行けるっていうの知ってたけど、新幹線で行けるのかどうかは分からなかったよ。そうか、そうか、知らなかったな、うん、繋がったんだね。値段的にはなんだっけ、飛行機より安いんだっけ、分かんない。いや、でしょうね、でも絶対あ、高いよ飛行機の方が安いんだ。へぇ早く行けて飛行機これ、これ聞いてて初めてよかったと思った今までそれ邪魔だなと思ったんだけどやっぱお姉ちゃん来るといいね。そうそうそう。今日も CM の中の2人のながらあのしゃべってる声が入ってるって、ちえりちゃんとリエちゃん、へえ、ちえりちゃんリエちゃんと扇風機さんから入れといた、それは。あえて、あえてわざとしゃべってるの、あのコマーシャルの邪魔して。いやすげえなそれ。T ちゃんも T ちゃんは T ちゃんで営業すごいし。うん、北海道の方がいい。北海道。私北海道本当に1回でもいいから。営業で行きたいすごい仕事絡めたら絶対遊びに行った方が楽しいのに。だから営業を兼ねてって言ってる。なるほどね。そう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 、うん、だって遊びだけだとつまらんじゃん。つまるよつまるって。なんで楽しい、いちいち美味しいよ食い物。あ、食い物やった。そうだよね。私何食べたの北海道は。あ、好き嫌いあんの。私じゃあ好き嫌いじゃなくて食べちゃいけないのいっぱいあるね北海道方便は。確かに。あ、本当にダメか。いや本当にそうかも。あんこうの肝とかさ内臓系ダメでしょ。そうそうそう、いろいろ。あれ卵系もダメでしょ。魚卵系ダメでしょ。どうしたら何が食べれるのって感じでしょ北海道。ね、もう義務におりゃ義務におりゃそれはあかんわ。いや痛風は本当にね食べちゃいけないのがいっぱいあってね。たまあ若いうちにちょっとね贅沢しすぎたから、うん、しょうがないかなと思いながら。かっこいい言い回し。それ本当だと思うもんね。食っとけ。本当だと思うもんなあれ。そうそう、ね、北海道は興味はあるんだよ。あの何だっけグランディードなんか毎年知っとるじゃんね。あの歌。ねえそれは知らんけど。いつも言っとるよ。へえ。向こうから呼ばれるっていう。ああなるほど、そういうのはいいか。なるほどね。本当に。うん。で、俺はもうちゃんと遊びだけで行ってますよ、それ。北海道はね。はい。そう。で沖縄は？キャンプ。沖縄と北海道と食べ物どっちがいい？断然北海道。あ、そっか。沖縄なんかもう本当だるいもんですから。沖縄俺美味しいと思って。沖縄って俺親父が奄美大島だから、あの辺の奄美大島だから。あ、そうなの？へえ。あっちの方の食い物そんなに惹かれないのよ。あ、北海道なんだ。北海道じゃねえよ。沖縄ね、沖縄がお父さんを沖縄っていうことで。奄美大島ね。奄美大島がおやじで。奄美大島がわかんないんだ。沖縄のちょい、あ、だから鹿児島。鹿児島の部類だけど離れた。なんか古い木がいっぱいあるとこ。古い木、まあね、まあまあまあ、まあ。なんか。そうそうそう。有名ななんか。そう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 。だよね。あ、はいはいはい。でも結構だから沖縄とかにも親戚いるから、あそこら辺の。あそこら辺の食い物ってちっちゃい頃行ってあんまり美味しいイメージがないからそんな好きじゃないですよ。そうやって自分家がそういうのしか食べるかってだけじゃない。それはもう本当にそうかもしれんけど、だってそれはもうそれを俺の思い出として生きてますから。なんだっけ、奄美大島ってさ、なんだろう、ほらもののけ姫のなんかに、なんかその題材になったような木があるって聞いたこと。あ、違うか。物のけを見たことないよ。あ、そうか。なんかそういうの知りません誰か。まあどうでもいい情報でございましたけども。いやもうそんなどうでもいい話よりも、うん、フィジューさんの今年の生の話をしようよ。じゃあまず俺さ、ずっと思ってんだけど、俺この番組でヒジューさんにそれを聞いたかどうかをまず思い出せなくて。言ってないと思うわ。これも瀬戸内でいいか。なんで俺最初に
ヒデレさんが、あれ？おいしい。俺は僕じゃなくて私の方がしっくりくるっていうのと、女の子の顔じゃなくて男の子のケツを追っかけてたなって最初に気づいたのいつ？誰が？最初に、あ、男子じゃなくて女子じゃなくて男子をすごい見るなって思った。意味が分かんない。異性として好きな人、異性として、うん、普通女子を見るじゃない男子は。それは何、私と会った頃からの話？うん、ちっちゃい頃。いや最初に私は一番最初女よ。だから、うん、どこのタイミングで、あのね、タイミングはねどのタイミングでちょっとごめんね、コメントいっぱいもらったのこいつが片付けとるもんでねどのタイミングで私は男子、どのタイミングっていうか、初めては女子よ。まあまあね、まあね、結婚したらしいでね、ほりゃその次は男子で走ったのよ。で、両方2人目が男子ってこと？2人目…違うん、3人目女子、女子、男子、女子、男子で、うん、その男子に行くきっかけは、あ、興味あったの最初から。そうそうそう、両方とも、で、女性の場合は私のこの子ボーイッシュだなっていう、男にしたらかっこいいだろうなっていう女性だったという。で、男性の場合はこの子女の子にしたら可愛いだろうなっていう子だったのよ。うわぁ、中性的な子が好きだったの。へぇ、そうなんだ、うん、うるせぇなぁ、もう騙せんといてあんたこんなことやっとったら今度からメッセージ来ねえよいや、絶対興味ある人おるっていないいないいない。だって、分かれへん人たちやから。その私は、じゃあ答えたらちゃんとあんたのことを言える？言うわけないよなんたら言うわけなんかね、この人はさ、私は最長両頭使いだけどさ、この子なんかさ、普通違う違う、両頭使いの気持ちが分からん人は知りたいはずだね。でもこの年になって結婚もできんのはもう知りたいよね。はあ？はあじゃないか。じゃあなんだっけな、ふーん。ふーんでは分からんわ。私ちょっとごめんね、メール入ったわ。あ、何？あの告知とかしやがんじゃないの？告知なんか最後でいいね。これ何分番組やっけ？50分よ。告知何分かかるの？今回は2つだから大丈夫。短い。じゃあ、まあ、前回もっと教えてよ。何を教えるの？なんか分かんないけど。さっきの始めましたのこの番組のディレクターさん、女の人は始めまして、俺初めて会ったじゃん。ああ、はいはい。で、高潔って珍しいみたいな話になって、俺岐阜に実はいっぱいいるんですよ。はいはいはい、高潔って名前がね、岐阜県に結構いっぱいいるんですよって言った時に、岐阜に、うん、岐阜の高潔って女と昔付き合ったことが あって、そいつはめちゃめちゃ性格悪かったっち。高潔って名前でさ、すごいやらしい女がおったのよ。いやらしい、どういう意味、エロいっていうこと？いや、二股かけるやつ。二股かけられた？かけられたのよ。二股ぐらい許しちゃって何が？自分はいっぱいやるけど、相手は許せん。でしょ？許せん相手は。ちょっと待って、許さんの？許さんは。めっちゃするのに？うん。あ、男、相手が男だったら全然 OK よ。女の場合は結婚前提にお付き合いするじゃん。誰が？自分が？自分が。あ、その頃はってこと？その頃は。なるほど。それはそうか。それはそうか。そうでしょ？あれは結婚前提でしか付き合ってないのよ、若い子。へぇ。そんな風に言われたらもう何も言えんくなってます。何それ、ちゃんとしたこと言うの？オタクは？ちゃんとしたこと言わんといて。オタクは？でもそうなんだ。そうよ。その自分は何、結婚しようと思った人はいないの？その高潔の双子出しとったら。ああ、違う。あんたの話よ。あんたの話。めちゃめちゃ折れた。俺前も言っとるよ。言ったっけ？うん、結婚しようと思ったやつはもう本当に週3ぐらいでおったわ。本当に真面目に言ってなんで真面目に言わなあかんのだって気になるじゃんね。なんで言わなあかんとしたら、このまま結婚せずジジイになっていくっていうこと？まあでも、まあもう今やそうでしょ、だってもう今更でしょ、だっていや、あのね、60になっても元気な人は元気だから。元気ってどういうこと？うるせえな。子供ができるからさ、ちゃんとね。あ、そういうこと。いや、それは相手は若い人にしなあかんよ。同年代だったらもう無理だけど。それはだったな。若い嫁もらって子供作って、ほんで、うん、自分は死んでもそれで子供育てて蹴るぐらいの金があってみたいなことでしょ？うん、老後を見てもらうだけ。
それでいいの？うん、それでいい。それでいいの？全然いいと思うよ。へえ。そういうのを分かってくれるコービツクだから。あ、すごい説明しやがるそれを分かってもらうために。ああ、なるほど。そうそう、あ、もうそういう意味ではもう全然そういうこと思ってないの？全然思ってない。あ、私は養子をもらうと思ってる。まだなんかそれやらしい養子？やらしいのも入れて。どういうこと？やらしい養子って何？全員が怒ってくるよ今。養子業界全員怒ってくるって。なんで？普通よ普通。養子をみんなやらしい。この業界そうよ。だって。なんだっけ、あの一応男同士で結婚はできるじゃん。ああ、はいはいはい。あれもう日本いいんだっけ？大体の都市によって違うんだけども、でできるんだけども、そのやっぱりいろいろ叩かれるから、そしたら養子として迎えた方がいい。うわあ、なるほどなるほど。ああ、なるほどなるほど。結婚じゃなくて、はいはいはい、うん、そうそうそう、パートナーシップ制ってやつね。それはちゃんともうちゃんとそれ見つけれるの？だってもう今日聞いただけでも今年は全然元気がねえっつってちょっと8月夏はもう全然やってないって言って、夏のスケジュールかー見た時、7月で18人かなんかしたら8月も十何人みたいな、全員違う男子って、もう男子ですけどみたいな、ほんで全然やってないって言われたらもう、だって去年の夏って私50何人だったもん。それに比べると全然。ちょっと待って。それ一月ってあるし。そうそう、一月で。計算が全然合わんのよ。一日4人とかいいやね。俺が言ったらそろばん塾の計算では全然合わんのよ。一月で50何人。50人弱。いや、弱にしてちょっと弱まったらじゃねえわ。弱まってる50弱はだいぶ多いのよ。だから多かったの去年は。ああ、それと比べたら、それに比べたらも全然今年なんか十何人しかいないからな。参考にならんな、この人全然。まくっとけ。すごい、俺ちょっと待って。デラクーがほんで結局。本当でもすごいね、すごいね。すごくないって。うん、でもすっごくなんかね、体力的に落ちちゃってね。あの、私一応来月が誕生日で、あの普通だとその年誕生日になったら。一つ上で言うじゃ、上って言うかしんだけども、私今年の12月じゃない1月になった時点で、うん、数えで65歳って言っちゃうのよ。どういうこと？来月誕生日って11月じゃないの？11月12日が誕生日だもんで、本当はその日があの65歳になる、65歳になるんだけども、うん、数えで今年の1月から65歳で途中爆笑来とるけど、なんでそんな笑うとこじゃないだろう今。途中で何、普通だとお正月明けたら私数えで今年65歳でってみんなに言っちゃうのよ。でも11月にならないと65歳にならないわけで、正確に言えば今64歳なのよまだ、うん、っていう話をして、いやでも、うん、64でしょ。うん、そうそうそう、7、8、9で違う人50何人と50何人といろんなことあって、ほんでもうだいぶ年食ったっていうのはおかしいんだって。いやケッツってさ、はい、あんまり人のこと根掘り葉掘り聞かないんだけどさ、すげえ聞いてくるよ俺。聞いてもあれ一個も答えへんがね。答えませんけどね。この後も答えませんけど、それは本当にね、いろいろ聞こうとは思うんだけど、あのじゃあ、うん、だからヒデさんって、うん、質問される側に回らないじゃない。まあね、でしょ、こういう思い出だったところで、そんなことでみんないろいろ聞いてくる、聞いてくる、ほんでちゃんと答えとる、飲みに行くと。いやだからそれは電波乗ってないでしょ。乗ってないからね、ベラベラ喋るでしょ、うん、じゃあ絶対みんな興味あると思う。興味はないよ。あるよ。ないないない。あんたの音楽ずっと興味あると思う。違う、まさかあの子の声をホモと思わないでしょ皆さん。それはもう内緒にしてください。それは内緒にしてください。そうそう、そうやって言ってるんだけど、本当に何だろう、普通50過ぎたらさ、ねえ、50ってかもう40過ぎたら結婚してるでしょ普通は。いやそらんなこと言ったら30過ぎたら結婚するでしょ。うん、私28で結婚したで。それがムカつくんだけどマジで。ちゃんと女子と結婚一回しとるのがムカつくんだ。そうまあね、いろいろあるわね、誰でも。いろいろあるんだけど、この子の場合、何にもないのよ。本当にね。ということで、そういう喋っとる間にさ、もう時間なくなるけど、さっきのメッセージ読まない。メッセージ読まない。でもさっき、一旦 CM 流しまった方がいいんじゃないの？ CM ないもん。
あ、そうか、そう、GM じゃない。私の、あれね。そうそうそう、そう。ごめん。何、告知ね。告知をちょっと出させていただきますね。そうそうそう、2つ、今日は2つだけですから、すぐ終わります。ということで、今週、本当にね、今週の日曜日、10月27日かな。これね、わら村っていうと、すごいね、郡上にあるの。全然聞いてない、これ。郡上そう、わら村のね、あゆ祭りって言ってね、あゆがね、なんだか、あゆ焼きが全国で1位になってるの、3回か4回やる。どういうこと、全部、あゆ焼き1位って。あゆが美味しいってこと？すごい美味しい、めちゃくちゃ美味しい。で、私もその楽しみにしたんだけども、その場所の、初めて呼んでもらう、何回かオファーはあったんだけど、合わなくて、都合が。断るんだね、オファーを。だって、いつも遅いんだ。じゃあ、俺もそうしよう、来月も再月も。なんかが入ってたらよ、オファーしたときにもうね、何も入ってない、何も入ってないでしょ、何も入ってないそうそうそう、 そう、それでこれはひじり座のオールメンバーでね、5人で行きますので、よろしかったら遊びに来てください。で、続きまして11月24日ね、これはね、毎年恒例のね、京屋さん、常滑にある、京屋っていう100年、築100年のね、俺も出してもらったことある、そうそうそう、ここでね、毎年1回お座敷ライブをやらさせていただいてるんですけども、今年でもう23回目、すごくない？すごい、23年もやってる。23ってすごいよね、考えたらね、あれに生まれた子が23、もう成人式終わってやる。確かに23に、今から23だったら俺2回は結婚できると思うよしねえけどねそうそうそう、それからね、おいらん式部と坂井千春の、ね、この4人組でやりますけども、ピアノで、キス君も出るんだ、キス君が出るんで、ほんで、すごいすごいチャレンジをして、私と千春ちゃんとジャズとシャンソン歌うの。いや、そんな余裕でできるが。何が余裕でできるが。ジャズを歌ったことないよ。そうなんだ。シャンソンはよく歌うけど、ジャズは歌ったことないもんで、ちょっと初めての挑戦って感じで、毎年ね、川村市長さんがね、遊びに来るもんで、去年ね、3年連続遊びに来てもらってるんで、コロナ今でも忙しくて来れんとかない。あ、そうだよね、うん、なんだっけ、立候補したんだっけ。あれ急に来るんでしょ、だってオファーとかあるの、ちゃんとして来るの。勝手に飲みに来るの。じゃあ難しいじゃない今年はあれかもしれない、来ないかもしれないけど、終わったら、終わる時にいつもね、川村さんがね、なんだろう、3曲、1曲歌っていいかって言って歌って、3曲歌ってね、あれ人は歌うの。歌うの、そうそう、まあ、中日ドラゴンズの絶対に歌うし、キス君が弾くの。そうそう、キス君が弾くの。うん、そんな感じで、もしよろしかったら遊びに来てください。名古屋市長が、あの人新しい CD 出したから、それ歌教えとか言ってくるじゃない。そうかもしんない、新しい CD ねそうそうそう、そんな感じです。今回はこの2つだけで、よろしくお願いします。これ11月今24日、うん、じゃあ12月まだいっぱいあるってこと？後半わかんない、調べてみた。すごいやるね、やっぱあるかもしれない。もうだって俺もう、私でも今月がすごく忙しかったのよ。今月10月が10月が10月そんな、秋祭り的なやついっぱい。そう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 、なるほど、うん、ね、秋祭りもなんだけど、なんだろうな、老人ホームとか、その敬老の日、本当は9月じゃん、9月だけど、めっちゃ暑かったでしょ、9月。あ、はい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 、9月7日めちゃくちゃ暑かったもんね、はいはいはい、ちょっと日を伸ばして、だから先週の土曜日も三重県に敬老の日で行ったのよ。敬老会、老人のそういう会って、うん、暑いからって伸ばせるんだね、ちゃんと。なんかね、やっぱおじいちゃんおばあちゃんがさ、場所がさ、体育館でやったのよ。外でやる、体育館でやったのよ。ぐっそ暑い中でみんな死んだら困るじゃん確かに大変ってことで、今月はね、あと終了なんて、うん、そうそう、あと1分で終わっちゃう。もうね、ちょっと待って、これこれ、カズさんがね、あゆ美味しいですよね、つやけし、つやけしって分かんないわ、意味が。え、いやいや、ごめん、ペンネームじゃない、カズって書いてある。これじゃなくて、これがペンネームつやけし、知ってる、はい、あ、ごめんね、ごめんね、ケツさんのお友達でね、つやけしさん、ありがとうございます。本当にあゆ美味しいですよね。でこの曲、初めましてが私の曲なんですけども、この指止まりがかかると、もうとっとと終われっていう合図でございます。これ甘からでも何回か流したことありますからねすいません、甘からで一回も聞いたと知ってますよ聞かんでもええけど本当に。ということでね、来月もケツゲストでございますので、よろしくお願いいたします。またよろしく